戸時代末期、薩摩藩島津家は本家と分家の間で世継ぎをめぐる内紛が絶えなかったという。しかもお家乗っ取りを企む分家の陰謀は薩摩藩を手中に収めるだけにとどまらず、時の老中水野忠邦と結託し、政治に深く関与することをも視野に入れたものであった。幕府は事の収拾を内密に進めるべく、大目付柳生宗和配下の密偵を薩摩に差し向けた。薩摩には徳川幕府の成立時代よりその土地に根を下ろし生活する里入り人がいた。里隠れあるいは草の者と呼ばれる隠密である。うなちゃん、次郎太さん、こんなでっかいの取れた。あ、すごい、大きい。何して食べようかな、これ。それどう？なかなか取れないの。どうか。取れそう？もう少しで取れるね。よいしょ。あと、もう少しですか。この笛の音は、お勤めの合図。なっちゃん。どうしたの？あ、ううん、いえ、大丈夫、なんでもないの。さ、仕事仕事。うん、うん、なんかあったら、俺に言えよ。俺さ、クマ倒したことあんだよ。これは、その時にできた傷なんだよ。クマやっつけたんだ俺。すごかったんだよな、あの時。だからお前のこともちゃんと守ってやるから。うん、ありがとう八郎太さん。もうすぐ取れるぞ。あ、うん、取れそうだね。よいしょ、もう少しこっち。よいしょよいしょよいしょ、ね、もうすぐだ。やった、取れた。殿からご老中水野様に宛てた本家乗っ取りの詳細が書かれた密書が、無頼の浪人風の新十郎に盗まれた。尽力を尽くし必ず奪い返すのだ。島津分家のために。はい、お頭様。どうやら公儀隠密が潜入したようだ。これは急がねばならない。隠密は必ず里隠れの草の者と連携を図り、密書を新十郎から奪おうとするだろう。やつらに密書を奪わせ横領するのだ。そして隠密里隠れともども始末しろ。抜かるでないぞ。
椿。うぬらは公儀の手先か、それとも本家の犬か。まだよ。その忍者どもは本家の飼い犬よ。お前は。俺様は破壊層不動、金になることは何でもやる裏稼業の男よ。俺の目的はただ一つ、島津分家から水の老中に宛てた密書を盗み出し、高い金で江戸の商人に売りさばくこと。おい分家のメス犬、密書はどこだ。お前、俺の目を見ろ。けっ！お前も俺の目を見ろ。けっ！俺の妖術は、この家業じゃちょいと知られたみだらな技よ。仕事の前のお楽しみよ。